なんだかいつもより難易度低すぎません？楽々クリアできそう。皆さんこんばんは。こんばんは。今夜も始まりましたパチタウン TV 黒崎太陽会館からお届けしたいと思います。はい、さあ本日の企画は、結果を出せ目指せ1000枚。おお、1000枚ですか。そうです。う、最近パチンコを打つことが多くなって、うん、パチンコでは結構ミッションクリアしてると思うんですよね。まあ、できてなくても健坊さんが結構出してたりとか、なかなか調子がいいので、うん、今回はスロットでミッションをクリアしていきたいと思います。うん、いやでもこれ一人1000枚って結構きついんじゃないですか。おう、うんうん、3人で1000枚。3人で1000枚でそれはちょっとあなたバカにしようじゃないですか。超甘い、超甘いけどそれもう目指す必要もないぐらいの企画じゃないですか。まあ、そうなんですよね。だからそれくらい簡単なので、できないとやっぱり大変なことになりますよね。そりゃそうですよね。あ、美穂ちゃんが減らすってことも含めた結果ですかね。いやもうとりあえず3人で1000枚出せばそれでいい。やっぱこの暑さだと、はい、3人で1000枚もちょっと危ういかもしれない。やつ関係ないからこれだよ、涼しいし、しっかり水分補給してあなた簡単に達成できると思ってるよね。思ってますね。あ、夏の暑さ舐めてるよね。夏の暑さだから関係ないから。なんか涼しい顔してね。何も関係ないから。太陽快感ですからね。あ、いや太陽が照って暑いとかじゃないから。水分補給しっかりして。いや関係ないから3人で1000枚全然わかんないけど、とにかくビッグ1回でも引けばね。そうですよ、ドルバクリアなんでね。はい、頑張っていきましょう。はい、それでは3人で1000枚やるぞ。あ、今回の舞台は黒崎太陽会館。パチンコ356台、パチスロ223台を設置。 JR 黒崎駅前に立地しているので、駅から楽々移動できるホールですよ。まあ3人で1000枚ということで、1人のノルマが333枚、ジャグラーでビッグ一発でクリアできると思いますんで、まあそんな難しい企画じゃないんでね、とにかく水分補給さえ怠らなければクリアできると思います。頑張ります。うわーすごいね。始まる前からさ、大丈夫かな、わからん。座った瞬間にその展開はちょっときつい。まあ、今回番長3打ってますんで、僕と美穂ちゃんは、まあ、1人頭333枚出すってことを考えると3連から4連ですね。3連から4連してればどうにかそのぐらいの枚数出るんで。じゃあとにかくいただきジャーニーに入れて、そうね、まあ、ちょこっと連チャンすれば結構簡単に達成できちゃう感じですね。うん、そうそう、やっぱ目標はねだいぶ低いと思いますよ。いや、いつも本当健坊さんに頼りきりですからね。健坊さんがいつも一人でめちゃくちゃ出してくれてるので、あの二人何があるか分かんないんで、僕一人で1000枚クリアするぐらいの気合で臨みたいと思います。3人で1000枚なら多分 A タイプに行った方が硬かったんじゃないかなと思うんですけど、なぜあの二人は番長に行ったんだろう。そんな番長チームの美穂ちゃんが連続演出へ発展。あー飛ばされた。でも特訓です。いやこれいいよ、これはいいよ。いいかも。お、マチコ先生出ました。対決の2ゲーム目かなんかに今ベル引いてこれに入ってますから、はいはい、書き換えた可能性もありますね、自力で。うん、やった、今日いいとこ見せれるかも。わマジか、すごい。ボレース2回出んの珍しい。あれな、長いんじゃないかな。T-REX こそ出てないけど、はい、17ゲーム超えてます。大チャンス。おでも当たってる可能性すらある。すごい、こんな早くにチャンス来るとか。じゃあ対決頑張る。次回予告あるよ、次回予告あるよ。はい、イエーイ。十分十分。さあ美穂ちゃん、最初の勝利を勝ち取りましょう。お願い。うわーびっくりした。いいかも。おい、やったー、勝った。素晴らしい、勝ちました。超早い。いや、そうですね、結構
すぐ当たっちゃったいいねいいのがあるりょうちゃんお願いがある。何？2人分出してもらっていいかな。2人分、うん、600枚。600枚、666枚。諦めるの早くない？いやちょっとね、ダメな気がしたんで今うん。いやそりゃそうですよね。だって始まってすぐ私も大当たり引くし、お隣さんは絶頂対決入るし、心が折れるのは仕方ないですよね。腹が立つわその表情いつになくいいスタートダッシュを切った美穂ちゃん、さらに続けて頑張りましょう。おおうまい超うまい全部ベル引いた。やりました。2回目いただけジャーニー。確か2セット以上確定だったはずなんで、いくんじゃないですか。300枚。え、300枚もいくんじゃないですか。あら300枚、もう目標達成。変わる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 変わんない変わんない。いいよ別に変わんないこれが打ちたい。楽しい班長楽しい。その頃剣坊さんはなんだか不調、手こずしてます。光った、見逃してたいつの間に。剣坊さんも個人ノルマクリア。これってもう企画終わっちゃいます？ノルマクリア。3人で合計1000枚を目指そうという企画なんですが、開始から美穂ちゃんが ART に突入、そして剣坊さんもビッグを引き、もうクリア目前に。私はノルマの360枚を今確保してるんですけど。あ、ということは私たちもミッションクリアしてますね。何ですか何ですか。一応ですよ、2時間しっかり打って打ち切った結果、3人で1000枚残さなきゃいけないらしいんで、打ってください、はい、飲まれないようにしてくださいということで、まだまだ3人で頑張ってくださいね。とりあえず目標としてた。うわ、もう秒で行くじゃん。そう、300枚は行ったんですけど、こっからですよね。まだ特に何も引いてないです。どうだろう、乗りたい。あー全然もう、あー大丈夫さ、大丈夫。あー危険、やりました。さっきとの面子の後の特訓です。で特に何も引いたわけじゃないんで、対決中、まあ、ここまでセットになってたってことでしょうね。おお、もう一回ない。ここで14ゲーム、15ゲーム。うわ早い頑張れ。調理実習か、悪くない。ほい、もう一丁。いや、あるでしょ、あるでしょ、これあるでしょ。よし、やったね。おぉ、やりました。おめでとう。どうやんだっけ、どうやんだっけ。やったやったちょっと、やりきってよいやなんか、恥じらいがすごいもう463枚。そう、私今463枚ゲットして、残り1ゲーム、継続なるか。何も引いてない、対決なし。はい、はぁはぁ、まあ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 、じゃあでも一応復活もあるよ。残り時間までこのままでいる。なんてやねんなんでこのまま終わらせようとする。嬉しいぜこれ、超嬉しいぜ。美穂ちゃんが終わって僕が始まるみたいな、めちゃめちゃ嬉しいしかし美穂ちゃんもその後すぐに特訓へ。これってもしかしてダメやん。あーでも落ちてきた。
いやでもこれ引き戻しの可能性、いやでもこれ引き戻しの可能性もあるからいいと思う、展開的には。どうでしょう。あー大丈夫大丈夫。あー最後にベル、あーびっくりした。当たった、3回いった。これ確か4回で確定だったはず。やったー、うまいね、うまいみたい、敵戻し成功。そしてここでガッキーがピンチ、単発の危機ですよ。継続率は初当たり時は最低 25% もしくは 50%80% なんですけど、まあ、25% だとしてその4分の1を引けるかどうか。お、いけ、89枚、え、泣きたい。そんなガッキーを横目にミホちゃんはボーナスをゲット。さらにガッキーにも。よーし、よけた、やるぞ。よかったね。なになに、私は今あれです、ほらめんこ。なんだよそれ、すげえいいやつじゃねえかよ。そうそうそう、頑張れ。どうだ、勝ったはい、いただきます。俺の次回予告返して。なんか取られた気分。いやいや、ずっと盛り上がってるから。うるさいな。取ってない取ってない。まさかの番長ボーナスが来てくれたらすげえありがたいですけど。はい、隣がね、ボーナス6回、おセージアップ、おおわー、わった、来たよ、合流格、しかも継続確定。よーし、やれる、いやー、いけ、いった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 、うまいうまい、7回目これで、うまい、ギリたどり着きました。ここは稼働、うわ、 MB か、下手くそー、下手くそっすね。まあいいですけど、継続が決まってたんで。おっ、おお、いいよ、頑張ろう。はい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 。そしてついに、いやいや、分かったでしょ。ちょっと待って、よしよしよし、みんなに言うよ。はい、1000枚達成。さあ、1000枚達成、なんかやばい。僕やりました、美穂ちゃんの代で僕やりました。いいよ、それでもいい、1000枚達成、やったー。ようやく目標クリア。あれ、そういえば健坊さんは結果発表、よっ、さあ、1000枚達成できました。よっしゃー。いやいやいや、ちょっと、いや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 、見事はね、すごかったもんね。すごい、一人で行けましたよ、うん、素晴らしい、うん、すっごい喜んでましたけど、うん、お二人は、足は0枚でした。0枚、ガッキーさん、僕、結果的に500枚ぐらいですね。あ、はい、星はこれどうなったんですか。今回私星2つもらったんですけど、僕1つですね、僕も1つですね、もらったんですか。それだってチームで、それおかしくないですか。なんで、え、星1個、星2個、星1個、うん、なんで1個なんチームで1個ずつもらえるだろ、チームで乗る、いいか。え、そうなんだっけ。何それ、いいか、
ゼロ枚っていうその結果だけを見てほしくないんだ。いや、もうね、ガッキーね、この話術にかなわんよ。ダメな時もあるよ。そうかな。ただいい、いい俺もいたじゃん。熱意がすごい。いい俺もさ、この前とかすげえ出した。この前、この前、この前の前とか。今日じゃなくて。今日ないよ。なんかわかんないけど、目がマジなのがすごく嫌だ。俺たちな。なんなのこれ。俺たちやってきてよかったよな。新しいなこれ。なんか頑張ろうこれからもって思って。いやー、ほんと友達っていいよね。よくわかんない感じになってるけど、まあ、ありがとうございました。ありがとうございましたもよくわかんないけど、ということでありがとうございました。そしてどうも、はい、すいませんでした、はい、結果土下座結果土下座気にしてたんだ。だったら保証ない。だいや低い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 見てる人見てる低い低いというわけでございまして、はい、今回美穂さん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。やっと分かってくれたね。そこか。じゃあもう全力のあれやっていいよ。得意なやつ。じゃあ失礼します。じゃあ一歩前で。今日は達成しましたよということで、せーの、こんちばー。絶対やると思った。絶対やると思った。番組まだまだ続きます。絶対やると思った。さあ突然ですが、はい、皆さん8月8日は何の日でしょうか。はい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 。山さん、パパの日。あ、本当だ。でもパパだ。はっていう顔が怖すぎます。夏の心霊特集になってますよ。心霊じゃないでしょ。鬼のような顔ってこのことです。そんなことないです。もっと大事なことがあるでしょ。お、なになに、わかってるでしょ。え、なに、さやちゃんは答えは、パチタウン4周年。お、その通り。やらせたな。あ、なるほど。打ち合わせ済みだね。なるほどね。俺だけバカを見た。違いますよ。この間さ、1周年でプレゼントしたのは、バチタウン TV の1周年、はい、で今回はバチタウンアプリの全体の4周年。なるほどね。そう、ということで、なんとですね、あの実はイベントがあるんですよね。8月7日から8日にかけて、はい、イベントがあるんですけど、すごいんですよ、このイベント本当に。しかも、六本木でしょ。バスタウンメンバーがもう大集合して、だからみんな頑張ろうね。あれ、え、私呼ばれてない気がするね。私も蚊帳の外で入ってないですか。いや、入ってない。ごめんなさい。いや、わざとでしょ。六本木だからね。わかってて言ったでしょ。ふさわしい、ふさわしい。六本木だからやっぱ無理だな。なんでですか。僕は行きます。で、あの皆さん生放送がありますんでね、こちらぜひ見ていただきたい。あの本当にメンバーがいっぱい集まって、でいろんな有名ライターとかタレントとか、めちゃくちゃ楽しそうじゃないですか。やりますので、生放送はね、もちろん無料で誰でも見れますので、ぜひ見ていただきたいと思いますが、2人は出てくる。いらないから。じゃあ逆にもうお客さん側で言ってるかも。まあそれはね、応募してください。はい、ということで、よろしくお願いいたします。4周年に参ります。